ずかしがらなくてもいいですよ。こういう機会めったにないですよ。大丈夫ですか。はい、ではこの真空管機器広め体験、ここでおしまいですけども、皆さんに今回3種類ですね。まず第1種類目がマーシャルの純正管で、第2種類2つ目が、JJ の E34L ブルー管とヴィンテージ管の EI の組み合わせで、3種類目が今聞いていただいたオールムラード。これで一番好きだったのを挙手してください。では最初の純正管の組み合わせが好きだという方、手を挙げてください。ゼロですね。はい、じゃあ残念ながら、好きな方はいらっしゃらなかったと。じゃあ、2番目の組み合わせが良かったなという方、はい、挙手お願いします。1,2,3,4,5,6,7,8,9名ですね。はい、ありがとうございます。じゃあ最後、ムラードの組み合わせが良かったなという方、挙手お願いします。はい、1,2,3,4,5,6,7,8,9、あ、ちょうど2番目と3番目が、拮抗したという形で、はい、ではマーシャル純正化の負けというそういう惨敗ですね、形になってしまったなと。実はですね、この今の結果が、真空管の組み合わせによる効果を如実に表しているんですね。今まで純正管しか聞いたことない方、例えば楽器屋さんで実際に試聴してみてですね、おお、これはいいぞと、このアンプを買うぞと買ってきても、別に比較したわけじゃないので、それが最高のその、メーカーが選んだパフォーマンスだと、音だと思ってますけども、実際はそうではありません。好みというものもありますけども、私どもはどこの、アンプメーカーとしがらみ一切ございませんので、ダメだいいというのは好き勝手言えるんですけども、はっきり言って純正管ですと安い真空管しか乗っかってません。今で言うと、プリ管、これは中国製の安い真空管です。これ私どもで言うと1100円で売ってる真空管です。で、この真空管はそもそもですね、ノイズ特性が悪い、つまりノイズっぽいんですね、音が。で、あとは分解能が低い、分解能が低い、これは音が団子になってしまう。で、もう一つが歪ませると高音がきつくなる、耳に刺さるようなという特徴があります。まあ、それはサウンドとしてはそういうサウンドが好きな方はそれでいいんですけども、一般的には耳の肥えた方ですと、やはり今皆さんがそうであったかのように、やはり点数としてはつかない。もっとムラードとかもっと上のグレードのものを聞いてしまうと、もう味気な音になってしまうというのが、この真空管効果の醍醐味でもあります。で、私どもは、そういったお手伝いをしている、まあ、会社ですけれども、私自身はこういった組み合わせですね、この組み合わせをそちらにいらっしゃる藤原さんと一緒にどれぐらいやりましたかね。そうですね、大体2000、この前、全て完了したんですが、2400くらいですか。はい、はい、これはですね、藤原さんが手に火傷しながらですね、ディーゼルの VH4、 これ1台につき、2400種類のパターンのプリカンとパワーカンの組み合わせを3年くらいかかりましたね。そうですね、はい、実際に音を出しして、で、検証してということをずっと地道にやった結果なんですね。それがあるからこそ、私どもは真空管のコンサルティングをできるんですね。で、お客様が例えば、高音がちょっときついよと、もっとどうにかしてくれよという時には、だったら低音がもっと出る、高音を抑制される組み合わせはこうですよという処方箋を、出せる。これは多分、多分というか、うちしかできないと思います。これはおそらくどの楽器屋さん、どの、真空管屋さんにですね、聞いたとしても、多分つけてみなきゃ分かんないよと、だからこれ変えようという話になるかと思いますけども、うちはそういうことは一切しません。ピンポイントで、お客様処方箋を出します。はい、なのでぜひ、私どもの専門家をまず、活用いただく。聞く分はタダですから、買う買わないです。そしてですね、そういったことのお役立ていただければなと思います。あとは私どもですね、私の方で Facebook も
やり始めましたので、ぜひお友達になりたい方は私の名前で検索していただけると、リクエスト出していただければ、有用な情報をですね、お客様に提供できるような場所にしたいなということで、今作っておりますので、この情報も今、セミナーの様子も公開しますし、あとギタリスト向けにですね、こういった動画では現場の動画ではなくて、講義ですね、真空管の講義講座、これも私の方で今作ってますので、プリカンとは何ぞやとか、今ちょっと端折って、したい説明を1コマずつですね、どうやって最終的にその、真空管組み合わせの最適化を図っていい音を出せるのかというところまでサポートしながら、動画を今作っておりますので、それ今無料で皆さんに公開しますので、チェックの方しておいてください。はい、ではですね、これにて、真空管の聞き比べは終わりたいと思います。はい、それであと最後すいません、今回は景品がないのかというふうに思われた方もいらっしゃいますが、今回はですね、全員に景品を用意しております。今回はですね、先ほど2000種類聞き比べしたと。で、実は私ども EL 採用の聞き比べをできるコンテンツを持ってまして、673種類、これの1年間のライセンスを皆さんにプレゼントします。なので、欲しいよという方は、一番最後のアンケートを書いていただくんですけども、そこにメールアドレスを記入してください。そこあたりに ID とパスワードを後日お送りしますので、そうすると673種類の、ものを聞ける。これは優勝で今やってるんですけども、全員にプレゼントしますので、ぜひお役立ていただければなと思います。はい、では私の方は以上なので、次はバトンタッチして藤原さんの方、はい、